1問目爪をじったぞ。嘘マジもう撮ってますよ。なんだってなんだとお前なんだと久しぶりだな。こんばんはこんちゃん。こんばんはこんばんは。こんばんは。現在夜中の8時です。8時じゃなくね9時ちょい過ぎ。ちょい過ぎ。携帯をマナーモードにしなくてあ、そうだ。おっと携帯をマナーモードにしなくてはあ、そうなよいしょ。チリーンってなっちゃう。あ、大丈夫だ。よし準備は OK らしいです、はい。じゃあ俺のデッキはマミさんだ。僕のデッキはインデックスですマミさんだ。このタッグってぴったりだべ。うん。わかるこれ。わかるまあやろ。やろうやろうやろう超次元ゾーンは俺こいつです将棋電話はガガガガガガ。レディーガガ。違ジうオザマウント。シオザメンとダビディゲルとハイドラギルとガロスセブカイザーとキルして鹿いる。謎の使いまあこいつは作ることないと思いますがはいやっていきましょうかイイエーイエーイ。まあまあまあ。まあまだまあまだまあじゃあ音楽つけようぜ。いいよいいよえい。さてさあやろう。この辺で大丈夫かうん。先どやり。いいね。よし3分でケリをつけてください。なんだってなんだって私手が腐っておりますのでちょっと少々きついかと俺もきついかもしれねえぞ。やばいよ俺ダメだよもう最初グーじゃんけんポンあ、負けた。先行じゃあヘブンズゲートまでどうぞ俺のターンドローチャージターンエンドドロスルキャスマナにおいてターンエンド重たいですヘブエンドヘブドローヘブおっとじゃあ半蔵マナにおいてヘアリーライフあやべチャージターンエンド頑張れじゃないですか温泉だ、温泉。温泉置いちゃった温泉さんだまあいいやビールでもチャージだ俺のターンドローちょっといいかもしれない青いカード来ないよちょっといいかもしれないさあマナエクストラホールフェアリーライフをトップへはいはい100ホールよ分かったですっしゃー分かったです時田さん時田さんホール。時田さんまあ見らしてやるよガガパックン召喚はいこの時点で俺が1コスを迎えるわけですねわかりますそうだやばいよだろー回ってないよしかしマナがない何すかな回ってないよ温泉いらねえや温泉いらないこれ超えんだよなじゃあここ使って3マナエナジーライト2ドロー自分が食らわないで素晴らしいあー、使うマナ間違えた。ガガベーと。ガビーどうぞ了解したドロー腐ってビートするんだなビートすドるんだローだって時間ねえんだろ怖いよー行くぜチャージ6マナはいアイスホールてめえしかいねえいやどうせこれで多くなってるからこっちなんじゃないだろうかですよね記憶ですよねでここで僕のちょっとジオザマン出していくやばい確実にもうこの人覚醒する温泉温泉いいね、温泉。どうぞ下ろしますよあーもうダメぽもうダメぽ覚醒山で動きがないやばいそう俺動きがないぞ戻しちゃダメだった戻しちゃダメだったまあいいやさて戻しちゃダメだったなんか出るかい出るよいっぱい出るよサマナサプライズホールガガサマナエクストラホールガガこの時点でガガは3体出たもう君のガガはいない。やばいですどうしようかなダブルレースしようかなやばいですいやタイムだお願いします音楽終わったがしかしリピートアフターミー。どうぞパックンがちょっと邪魔でだろうな動けない面白いべクラウがいい。どうすかなやっちゃえ。動きがない動きがないやっかじゃあロストソウルドーンパーパッパラパッパッパッパラパッパーツが全部もうないですパッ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 ダブルブレイクパーツがもうないですガガビートだ。ガガビートガガビートなんだってうわーエンドだがしかしだがしかし。
割り豚のさうん生理の記憶なんああ変だだからどうしただけど俺は恐れないぞそんなものには行くぞどうしようお兄さんが興奮してることですねエナジーホールワンダロー行けガローズ旋回そうですアタック虫来た。どうした生理の記憶はどうした生理の記憶大変だ知らないよそんなの僕知らないよなんちゃらエイブンおうちょっとこれは俺がアタックしても浮き上がっちゃうでどうぞ俺のターンドローいいぞどんどんいい手札になってくる俺の敵のあれが誰ですさてどうしよっかな全然回りませんじゃあ3マナアバラルコはいやれれんほらほら5マナほらフェアリーホールはいチャージいけどうすかなハイドラギルはいショーツ。俺とどめだブロックやターンエンドどうぞなんか引いた無理だなどうぞ出せないななんか引いたドローもうダメだ諦めんなよ諦めんなお前諦めんなよサプライズホールかが諦めます5マナロマエナジーホールワンドローダメだザビリゲレーターエンドなんちゃらスパークめんどくせえんだよこの国じゃアタックすることできないなんだってはい死ねアパラルドアンタップブロックどうぞほら覚醒だーただのボコボコにされる動画になってますよね短縮版しかり。確か別にいいんだよ BKBK にされ俺る動画ですとパパは同じさ手だわないです知ってら視界流が。ありがとうございましありがとうございまたした